あれ、そう誰か。うわ、ごめんなさい。いやいや、こちらこそ。うわ、なんだ。うわ、大変なことが起きてる。そうだ、ハロード呼んでこよう。うわ、これはひどいな。よし、ちょっと待ってろ。まずはトーマスからナス線も引っ張り出して、これで OK。 よし、ひとまずこれで通ったら大丈夫だな。ありがとう、ハロルド。ハロルド、ありがとう。あと彼をよろしく。トーマス行っちゃったよ。ハロルド、よろしく。よし、OK。任せておけ。戻ってよ。ありがとう、助かったよ。助かったよ。ご苦労さん。じゃあ僕は元に戻るよ。よし、僕も行こう。隠れもトンネルじゃないか。誰が出るかな。最初に来たのは流線形トーマスだ。パーティー、こんにちは。次やってきたのはE353 系のスーパーズサだ。こんにちは。次は誰かな。やっほー。なんだ、バシーか。なんだって言わないでよ。こっから覗けるぞ。あれは誰だ。来たのはドクターイエローだ。今度は誰が走ってくるかな。あの白いのは。来たのは L700 の新幹線だ。面白い。今度は誰来るかな。来たのはあの緑色のホルンはなんだ。新幹線のはやぶさんだ。誰が出るかな。じゃーん、僕でした。よーし、ここは気をつけて通らなきゃいけないとこだぞ。一旦ここで止まろう。走ってきたのはコナーだ。トーマス。あれ、次が来たのはケイトリンだ。ごめんなさい、コナーを追ってるの。もう大丈夫そうだね。よし、行こう。ここはなんだ。確かこっちでよかったと思ったな。いけない。いけない。ごめんなさい。また事故なの。どうしちゃったのこれ。大変じゃないか。よし、ちょっと待っててね。よし、お待たせ。もう大丈夫だ。安心してくれよ。よし、このアームでよいしょ。よし、結構いるぞ。よいしょ。それ、よいしょ。これでもう大丈夫だ。ありがとうございます。いやご迷惑をおかけしました。さあ、僕と向かおう。流線形トーマスが走ってるぞ。コナーが走ってきたぞ。次来たのはケイトリンだ。今度は常磐線の電車が走ってきたね。スーパーサが走ってよ。次はパッシーとジェームス、そしてロッキーだ。今度はザ・ロイヤルエクスプレスだね。L700の新幹線だ。もちろんウィズ・ユートレインだね。今度は京阪電車トーマス号だ。今度は E235 系の山手線の電車だね。京浜東北線の電車だよ。ある列車だ。後半環状線の電車も走ってくるぞ。今度は新800のツバメが走ってきたね。1台、2台、3台、4台、5台、6台。今度は小町だ。小町と後ろに続くのははやぶさだね。踏切だ。踏切が降りていくぞ。踏切がこれじゃ進めないな。どうしよう。早く開かないかな。なんだどうしたんだ。なんか事件でも発生したか。ゴミだったら僕に任せて。なんだい開かずの踏切か。
なんだい、どうなってるんだ。なんでこんなに痛みがいっぱい。うわー、早く当たるよ。今度来たな。お、足まだ。次はドクターイエローだよ。今度来たのはハリケーンだ。次に来たのはフィリップだね。次に来たのはフランキーにセオだ。後ろにはリキシーだね。踏切が開いたよ。よーし、通るぞ。みんな通ろうとするから詰まっちゃった。今日はいろいろ走れて楽しかったな。戻るとしよう。私も車両基地失礼します。さあ、今日はここでゆっくり休もうかな。また笑いたいな。あれあれ、今誰か通ったかな。落ちてく。うわー、やっちゃった。何が起きたの。落ちておいおい、大変なことになったな。起こしてもらったけどビーズで汚れちゃった。ごめんなさい。大変だ。みんなで片付けよう。よし、僕がまとめるよ。頑張るよ。びっくりしたな。信号が変わったよ。うわー、赤信号止まんないと。何かが走っていくよ。あれも入られたな。また別のやつ来たぞ。今度は新発見のツバメだぞ。今度はなんだ。このトマチだね。今度は N700 の新幹線だ。うわー、早いな。変わった。よし、出発。うわ、すまなかった。ごめんなさい。じゃあ僕行くね。あれ、ハリケーン何してるの。いい子を見つけた。フランキー一緒に。何面白そう。踏切が降りてくよ。追いかけないでよ。トーマスが走ってくよ。待っておくれ。逃がすんじゃないよ、ハリケーン。びっくりした。まだ開かないな。ある列車だ。真っ黒なジェームスだよ。次に来たのはココだね。次に来たのはマーリンだ。踏切が開いたよ。よし、行こうっと。もうそうだ、隠れようっと。どこにいたんだ。よし、ここら辺で探してみよう。おや、これはそうか。出してみるよ。よいしょ。なんか小さいな。ハリケーン、上に何かいるよ。よし、これは誰だ。あれ、さっきとは何か違うな。上にまだあるぞ。これかな。さっきと同じでなんか小さいな。他はどこかないのかな。おや、これは一体。よし、引いてみよう。何が出るのかな。それ。さっきの彼とは似てるけど何か違うな。他はないのかな。おや、なんかあそこにあるぞ。これはなんだ。これも小さいな。なかなかいない。あれ、この窓は。よいしょ。うわ、見つかっちゃった。逃げろー。見つけたぞ。待ってくれ。私を置いてかないで。体洗いたいな。あれー。